はいどうも一般人でーす。いやね、やっとね、次これね、辛いカップ麺のやつ最後これいきまーす。あ、まだあと2つあんのかな。これとこれの黒いバージョンなんですよ。でも黒いバージョンの方が多分ね辛いと思うんだよ。どっちが辛いか俺もねよくわかんないですよね。なんで一応ねこっちから食べてみたいと思います。なんかねあと1個の黒いやつはなんかエンドって書いてあるんでね、多分最後のエンドに食わないとダメな気がします。じゃあ早速食べてみよう。どんな味がするのかなこれ。はい、じゃあねまずはこのね蓋を全部開けていこうと思います。あ、こういう感じだね。あ、これ焼きそばなんでね、からし最初入れないように注意します。というわけでこうかな。なんかね一般人の朝飯にね毎日辛いの食ってるんですよね最近。昨日も3食ともねこの辛いやつだったし。あ、こういう感じになってますね。ちょっとね開けてみましょう。こっちは湯切りするときにこうペラってねめくって湯切りするときなんで、こっちはね最初剥がしちゃダメですね。ここ開けてこの B のラインまでね開けるみたいです。結構ね難しいんですよね。普通のカップラーメンの入れるだけっていうやつより難しいんでね、作り方は注意してください。下手すとねたまにね火薬じゃなくてこのスープまで入れちゃってもうお湯と一緒にスープを流すっていうねあれがある。あ、これやっぱりね火薬は入ってます。これは入れないとダメだね最初に。あとはなんだ、まだ中にね結構隠れてるんですよね。そしてこれで、ね、ソース激辛ソース、これあでもなんか見た目よりなんかね普通の色してますね。これはね後から入れるやつです。え、これで終わり？本当？マジで？なんか入ってんのかな？え、これで終わりなの？なんかねイメージではすげえ色々なんか入ってんのかなと思ったんだけど、あ、入ってないね。これだけだね。あ、これだけなんだ。なるほど。ちょっとねまたからしのねパウダーとか入ってんのかなと思ったんですが、入ってたのはこの激辛ソースとあとこのね火薬だけでした。とりあえず火薬は入れてからねお湯を入れましょう。じゃあねまず火薬入れます。はい、次にねお湯を入れます。こっちに気をつけて片付けないとダメなんですよ。じゃあこうねこのお湯を入れます。これはね多分下のくぼみまで入れるんですね。このちょっとくぼんでるあたりまで。量はどんぐらい入れるのかちょっとわかんないけど、あ、もうちょっとだね。はい、これぐらい入れますね。はい、これで、あとは蓋してね、これで3分間待ちます。はい、じゃあね3分間が経ちました。それではねお湯を切っていきましょう。まずねここですね、こっちは開けないで、こっちねこう開けると湯切り専用のね穴が出てきます。ここからねお湯を切っていきます。はい、じゃあねお湯を切っていきましょう。まあね、多分、まあ、当然この時点では普通のね、あれですね、焼きそばです。まだね、味がついてないんで、ソースだけだね、問題なのは多分。それ以外はね、多分普通だと思う。これでいいかな？これぐらいでいいかな？はい、じゃあね、湯を切ってきたんで開けてみましょう。あ、こういう感じになったんだね。おぉ、なるほど。まあ、ここまではね、普通の、あれですね。一応ね、中はこういう感じになってます。じゃあね、早速この、激辛ソースをね、入れてみましょう。じゃあ、入れてみましょう。どうだろうな、これ。あ、辛いのかな。やっぱね、ちょっとラー油はね、多分入ってますね、確実に。なんか、あれよりはマシだと思うんだよな、こないだ食った、トッポキよりは。一応ね、全部入れます。じゃあ早速ね、これを混ぜて食べてみましょう。そんなにね、見た目はね、辛そうな感じはしない。うん。色は赤くはないですね。パッケージ赤だったんですが、焼きそばの色はね、普通の焼きそばのような感じがします。ちょっとね、ちゃんと混ぜていきましょう。は
い。あ、こういう感じになりますね。あ、でも匂いがね、やっぱちょっと辛い感じがする。でもなんかこのぐらいの匂いだったら全然いけそうな気がするな。じゃあね、早速ちょっとね、食べてみましょう。はい、じゃあね、早速ね、マックス辛い焼きそば食べてみます。どんな、うん、まあ匂いはちょっとね、スパイシーな匂いはしますけど、そんなに辛そうな雰囲気は醸し出してないですね。じゃあ食べてみましょう。まあ一応ね、やっぱね、辛いのはね、辛いです。でも後から結構来るかな。後からね、喉にちょっと来ますね。ピリピリ感が。まあでも、これぐらいはまだ許容範囲の辛さの、美味しい辛さですね、この。あ、普通にうまい。普通にうまい。これぐらいはね、大丈夫ですね。この間のトッポギに比べれば、まだまだお茶の子さいさいぐらいの感じです。あれ先に食っちゃダメだったかもしれないね。あれ以上辛いやつ多分ないと思う、俺の予想で。まさかのね、食いきれないと思ったの。前のやつは。これ普通にね、食えます。まぁ、ちょっとは辛いけどね。あと、お好みでね、マヨネーズかけるとさらにね、美味しくなると思います。あと、青のりもあるんで、ちょっとね、かけてみましょう。これね、去年の夏祭りで余ってた青のりです。多分青のりはいけると思うんですよね。そんなに悪くはならないと思うんで。そしてね、マヨネーズ。ちょっとね、これで太っちゃうんですが、まあ行きましょう。あ、しかもこれ、二重で出るやつだ。はい、じゃあできました。これがね、一般人スペシャルの焼きそばです。はい、これね、やっぱね、美味しそうですね。マヨネーズがかかると辛さもね、まろやかになるんで、あまりにも辛い時はね、マヨネーズとかかけた方がいいかと思います。じゃあ早速食べていきましょう。結局ね、結構もうゴールデンウィークもね、折り返しを終わって、まあちょうど折り返し地点ですかね。今日一応この撮影してるのが、2日なんですね。2日なんで折り返し地点ぐらいですね。折り返ししてんのね、朝飯がこれです。でも今回は、前みたいにね、死ぬほど辛いってわけじゃないんで良かったですね。むしろうまいです。やっぱこれぐらいがちょうどいいな、俺は。多分日本の味の基準と韓国の味の基準がね、違うと思うんですよね。あれはやばかったな。トッポキはやばかった。多分トッポキに超えるやつはね、多分売ってないと思うね、日本では。多分ね、トッポキを超える辛さのやつは、売ると多分ね、苦情が来るタイプの感じだと思います。さらに、マヨネーズかけるとね、うまいとね。皆さんもね、よかったらペヤングのね、辛さマックスのやつ買ってみてください。それではまた会いましょう。バイバイ。完食しました。